連続爆発銀河 NGC6984。南半球の空のインディアンス座に浮かぶ美しい銀河、ハッブル宇宙望遠鏡で観測されました。この銀河はただ美しい銀河ではありませんでした。なんと1年以内にほぼ同じ場所で2つの超新星が爆発しました。2つの爆発は関連していると考えられています。連星系の進化や超新星爆発のメカニズム、銀河内の星形成活動に関する理解を深める手がかりになると考えられています。